上げてるよ。そうだよ。朝のは朝の空も見上げて、大通り一日が笑顔で見上げるように、お願いして、おうりらは通じ、ありゆえて、ありなりあふれるけど、思い残りにならないければ、足なうだろう。ずっとね夢た私が時とよりで大いこと、好きなように自由にできる夢。人生は紙飛行機で乗せて飛んでくくよ。風の中を毛穴を借り、ただの中に3泊65日。じゃあ見る。飛んで行けは飛んで行け。飛んでみよう。じゃあ見る。見るうん。